自慢かななんて思ったりしてるんですけれどもそれはどうでもいい話で、じゃあ昨日のねその森かおるさんのですね、その CM ソングの中からこのジャンボフェリーというね、これは神戸から高松かな、四国の、なんかホームページ見たらうどん県って書いてあったんですけども、神戸からうどん県に向かうフェリーですね。そのジャンボフェリーの、CM ソングというか、これなんだっけ、なんかその仙台でも流れるっていう、乗ったことないの知らないですけど仙台でも流れるという、曲だそうで、二人を結ぶジャンボフェリーというそういう曲があります。これを森かおるさんに許可をいただいて昨日は演奏してですね、ちょっとだけダメ出しに出たんですけれども、でもおおむね OK みたいなご優秀いただきましたので、今日も、いきなり演奏しちゃおうと思います。その昨日指摘された改善点をちゃんと直してやりますので、昨日いらっしゃった方もその違いなどちょっとチェックされてはいかがでしょうかということでいきます。2人をジャンボフェリー